トランク、動かないでください。我慢なんてしません。聞いてください。ウォルトランク、ウォルトランク、ウォルトランク、動揺はない。撃てる。我慢なんてしません。ウォルトランク、聞いてください。ウォルトランク、ウォルトランク、